おはようございます。7月7日朝5時13分になります。今日は七夕なんですよね。願いが叶うように短冊を作ってみたりするのもいいんじゃないでしょうか。我が家ではね、昨日作りまして、今日まあなんかね、一石儲けようかなと思いますけども、なんとね、鹿児島からゲストが来るということなんで、ちょっと楽しみにしております。その対談の模様はまた YouTube で公開されると思いますので、お楽しみされてください。まあ、億万長者をね、たくさん見てきた私と、その対談相手の、まあ、吉谷さんって方なんですけどもね、これについて、まあ、思考は現実化するみたいなテーマでお届けしようかと思っております。あ、ちょっと FX の話題とは離れましてすいません。 FX の方なんですけども、チャンネルラインを守りながらデイリーの方はね、右肩上がりになっております。でも4時間とか1時間で見ると今は下降局面なんですよ。で、この反転を狙ってバイでエントリーするところを虎視眈々と狙ってるんですね。まあ、将来的には111円、113円、115円の方向に向かうと思っておりますので、このバイデン政権のね、バイの流れをしっかり掴んでいくために、今は反転する機会を狙っているところでございます。じゃあ画面を切り替えてご覧いただきますので、まずはデイリーの方からどうぞ。はい、デイリーの方ですよね。右肩上がりになっているところは、こういうふうな形で見て取れることができます。補助線を引くことは毎日やってくださいね。こうですね。この補助線、上にちょっと突き出たんですけども、今、戻ってきて、だいたい真ん中ぐらいまで来たかなと。いつ反転してもおかしくない状況なんで、今日と明日のうちにはバイでエントリーできると思います。これがまあ、デイリーの見方ですよね。で、4時間なんですが、4時間は、右肩上がりは右肩上がりなんですよ。今、こういう風になってるでしょ。でも、その中で、まあ、落ちていく局面というのは必ずあるんですよ。上下しながら、ギザギザしながら、右肩上がり、右肩下がりになりますからね。ですので、ここから、今日この瞬間、今、たった今から上に上がるということではありません。ね。ここから今この瞬間行くわけじゃないですよ。でも、どこからか、どこまでか、下に沈み込んだところで、必ず、倍の方に行く。そういうふうに、ずっとね、予測、仮説を立てていったわけなんですよね。この辺もそうですね。こうなって、この曲がり鼻を叩く。こうなって、曲がり鼻を叩くって形で取ってきたわけです。じゃあ1時間の方を見ていきます。1時間は左右対称になるところが、ちょっと左右対称にはならなかったですね。まずは横にこういうふうに来て、上に来て、N を書くようにして、こう登ってきたわけなんですけども、ここで頭打ちになりましたということですよね。それがこの2本のヒゲにも現れております。で、天井がここと。で、そこから下がっていくわけなんですけども、これがね、左右対称になるかなと思って途中まで思っていたんですけども、ちょっとね、ここら辺からなだらかになってきましたね。で、最終的にはこの力点を私は当てにして、ここから上昇に向かうんではないかなと思ってるんですよ。早ければだから今日ですよね。今日のうちにこういうふうに上がると。もしくはこのなだらかな局面が横ばいに一旦なって、後にブレイク。この二つのパターンを考えています。まあそうじゃなくて、このままね、突き抜けて下に行くパターンも第三想定してますけどもね。それは昨日の動画をご覧ください。1時間なんですが、ご覧のように、上がっていった頂点からね。あ、これ、さっきと一緒だな。はい、大変失礼しました。1時間を2度お見せしていることになってますね。じゃあ今回4時間の相場解説、あ、やったのか。同じですね。同じです。なんか重複してますね。どうやら。なんだろう。同じこと言ってますね、私ね。4時間の相場解説しましたもんね、これね。そうか、4時間はささっと言っちゃったんですね。はい、大変失礼しました。まあ、お話しすることは以上です。ですんで、倍狙いで行ってる以上、こっちに降りてきてる時っていうのは待つ時。そして曲がり鼻を叩いてバイでエントリーするって形になりますね。そして111円台の回復を狙ってエグジット、もしくはそこから半分だけ決済して、あと残り半分で113円115円方面を追うという形になっております。まあこれは7月中に112円とか113円って話ですんで、115円っていうのはね、どんなに長く見積もっても、まあ今年中ということになります。あとね、本当に111円から113円に行くのかってことが分かりませんからね。状況変化して110円とか109円とかに向かうこともあります。ただその可能性は今日の時点では低いってことですから、そこはお間違いないように。それでは今日も行ってみよう。